皆さんこんにちは。インデザインの勉強部屋のゆうじです。今回はインデザインパーフェクトブックの中から箇条書き脚注を設定するという内容でお話をしていきたいと思います。どちらもねよく使われる、機能ではあるんですが、箇条書きではですね、段落の、最初の部分に記号を使うのか、それともね自動番号を使うのかっていうのを設定することができるようになっています。また脚注ではですね、同一のページ内に注釈をつけるのか、それとも最後のページにつけるのかといったね使い分けなんかもできるようになっています。細かくね設定できますので、これらを見ていきたいと思います。なお、インデザインパーフェクトブックに関する詳細は概要欄の方をご覧ください。ではね、早速私の PC に切り替えて進めていきたいと思います。はい、私の PC の方に切り替えました。では早速やっていきましょう。まずは箇条書きから見ていきたいと思います。箇条書きにしたいテキストを選択します。段落パネルのパネルメニューから箇条書き、こちらを実行します。すると箇条書きダイアログが表示されるので、こちらで設定していくんですが、実はですね、箇条書きはコントロールパネルのこちら、段落の方が選ばれている場合には、こちら、この部分からそれぞれ記号と番号を選んで設定することができます。これですね、これと、これですね、こんな感じで、ちょっと取り消しますね。とはいえですね、ここからだと詳細な設定ができませんので、こちら段落パネルのパネルメニューからね、こちらを箇条書きを選んで設定していく方がおすすめです。はい、プレビューにチェックが入っているのを確認をして、まずリストタイプを選んでいきましょう。記号または自動番号が選択できます。記号を選ぶと、このような形で、記号をつけた、箇条書きですねが作成できます。一応ね、ここにいくつかの記号が用意されているので、目的のものを選んでみてください。今回は一番左にあります中点より中黒をね選んでいきたいと思います。そして設定していくのはここの部分ですね。はい、それぞれインデントやねタブの位置を設定をしていきます。今回は左上インデント、そうですね、4ミリにしまして、先頭行のインデント逆にマイナス4ミリにします。そしてタブ位置を4ミリとします。はい、こんな感じですね。すると記号を除いた文字の部分の行頭がね、このように揃っていますよね。とはいえ、ちょっと今回ね、中黒がちょっと左に寄っているので、もうちょっとずらしたいっていうのであれば、この今ね、先頭行のインデントを調整しました。このような形で数字をね、設定をしてあげて、見栄えよく箇条書きができるように設定してあげればいいかなというふうに思います。あとはね、目的のものを選ぶと。ただ、選んだ字形によってはですね、このように、いわゆるこの、インデントが、今の値では足りないようなケースはこのようになってしまうので、適宜ね選んだ記号に応じて設定をしてあげてください。なお、ここにある記号をね、これ以外のものも使いたいという場合は、こちらにあります追加のボタンをクリックをしましょう。するとですね、いわゆる時系パネルのようなものが出てきまして、例えばこちらアットマークを追加したい、使いたいという場合は、選んで追加としてあげて OK ボタンをクリックします。するとこのアットマークをね、記号として使用するなんていうこともできるようになっていますので、目的においてね、文字を追加してあげてください。では記号ではなく、この自動番号を選びましょうか。こんな感じですね。自動番号選択をしました。はい、自動番号ね選んだので、ちょっと今回も数字をもうちょっと変えましょうか。マイナス、上から4ミリ、マイナス4ミリ、4ミリと設定しました。すると、このような形で数字を使った自動番号の箇条書きができるというわけです。さらにですね、インデザインは実はレベルの設定もできるようになっています。今ね、1,2,3,4 と続いているんですが、この2番目と3番目のところ、この1番の中の、いわゆる子ども的な箇条書きにしたいというような場合ですね、ちょっと一度 OK を押して閉じます。いわゆるこの部分を、この1番の箇条書きの、いわゆる子ども的な形で使いたいという場合には、この今ね2番目と3番目を選んだ状態で箇条書きを選んで、こちらのレベル、これ1になっていますが、これをね2にしてみましょうか。2で、さらにねここで設定ができます。ここもうちょっとね、こう下げたいということで、こんな感じしましょうか。はい、見ていただくと分かるんですが、1の中のさらに箇条書き、そして先ほど4だったものが2という、値に変わっているのが確認できるかと思います。このようにね、レベルを変えた箇条書きもできるというわけです。
で、こちらじゃあ箇条書きをね、今自動番号から記号に変えてみましょうか。まあじゃあこんな感じしましょうかね。はい、こういった形で OK をします。すると、これでね、開業をしてあげると、こんな感じでね、3番。さらに開業すると、4番という形になっていくわけですね。よいしょ。はい。で、ここで例えばですね、さらにもう1行増えるとですね、こんな感じでね、レベルが2の箇条書きがね、追加されるということで、まあ、さら目的に応じて記号と自動番号の、ね、箇条書きを使っていただくといいかと思います。つまりレベルも設定できるよといった部分ですね。はい、で、この自動番号を設定した場合にはですね、まあ、こんなケースもちょっと覚えておきましょう。失礼しました。ね、はい、これね、今自動番号が増えていって10番まで来たとします。すると、ね、2桁になると当然ですけども、今のこの、まあ、揃えの部分、インデントではね、うまくないわけなので、その場合にはちょっとね、さらに調整をする必要があるというわけですね。もう一度箇条書きを実行します。今、自動番号が選ばれていますね。はい。数値が入力しましょうかね。11ミリにして、ここをマイナス4ミリのままで、タブを8ミリとしましょうか。ね、こんな形。とはいえ、数字はね、揃ってるようだけども、今回はね、この、まあ、いわゆるピリオドで揃えたいわけですよね。という場合にはこの揃えの部分を変更します。例えば中央を揃えると数字だけが中央で揃いますし、右下を選ぶとこのような形、ね、多分ねやりたいのはこの形ではないかと思うので、2桁以上の数字を使ったりする場合にはちゃんとねピリオドで揃うように揃えなども設定して、さらにねそれに応じたインデントやタブの位置も設定をしてあげると、まあ、綺麗に組めるのではないかと思います。ちょっとそこら辺の部分もね、注意をしていただければと思います。これがね、まあ、箇条書きの使い方という形になっています。はい、今度は脚注の作成方法を見ていきましょう。文字ツールで脚注をこのインデザインというね、テキストに対して付けたいとします。その場合、N の最後にね、後ろにカーソルを置いていただいて、書式メニューから脚注を挿入を実行します。すると、このような形で、テキストフレームの最後に脚注がね、作成されますので、あとは直接文字を入力したりペーストしたりして仕上げてください。さらにね、脚注を追加したい場合は、目的の箇所にカーソルを置いて、書式メニューから脚注を挿入実行するとね、どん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 脚注を増やしていくことができるというわけで、ちょっと取り消しますね。はい、で、この時にですね、まあ、どのような見栄えで脚注を作成したいかを設定する場合は、書式メニューから脚注オプション、こちらを実行します。こちらの脚注オプションダイアログで脚注の見栄えを設定することができます。例えばね、スタイルで今数字が1234というふうに選ばれていますが、これを2桁や3桁ものにしたり、まあ、英語の順番ものにしたりという形でね、目的のものを選んだりね、段落スタイルを事前に作ってあるのであれば段落スタイルを適用したり、さらにはね、こちらレイアウトという方を、ね、クリックするとどのようなレイアウトにするかを設定できます。最初の脚注の前の最初のスペースを、ね、設定をしたり、脚注間のスペースであったりとか、さまざまな、ね、設定ができます。例えばここで、そうですね、今コンマ2ミリの線になっているんですが、1ミリとしてあげると、この、ね、脚注を区切る、まあ境界線が太くなったりとか、もちろん、ね、色をつけたりということも、ね、できます。これをね、まあ見ていただいて、設定をしていただいて、どのようなレイアウトの脚注にするかを、まあ、設定してあげるといいかと思います。なお、この脚注を削除したい場合ですはですね、目的の箇所にカーソルを置いて、デリートキーを押してください。ね、脚注番号も削除され、脚注自体もね、削除されるという形になっています。さて、今度はですね、複数の段をまたぐ脚注の場合を見ていきましょう。はい、こちらね、2段組のテキストフレームに対して脚注をつけていきたいと思います。インデザインの後ろにカーソルを置いて、書式メニューから脚注を挿入を実行してみます。まあ、するとこのような形ですね。段をまたぐ形で脚注を作成することができました。これね、段をまたぐのかまたがないのかといった設定も、こちら書式メニューのこちらの脚注オプションの方から実行できます。レイアウトを選んで、こちらですね、脚注の段抜きというところがあるんですが、これね、
オンになっていますが、オフにすると、ね、段をまたがない形で脚柱をつけるなんていうことも可能になっていますね。はい、ちょっとその辺をね、ぜひね、見てください。ではこちらちょっとキャンセルをしておきましょう。はい、そして一度こちらね、脚柱を削除しておきます。では続いて光柱を設定してみたいと思います。これね、別名分末脚柱というふうにも言われています。このテキストフレームの最後ではなくて、このドキュメントの最後のページにね、脚柱をつけたい場合に設定する、まあ、項目ですね。はい、インデザインの N の後ろにカーソルを置いた状態で、書式メニューからこちら光柱を挿入を実行してください。現在ね、ページパネルが右の方に表示されていると思うんですが、1ページしかないドキュメントです。どのようになるかをご覧ください。こちらを実行します。はい、するとね、こちらページが1つ増えたのが分かりますよね。つまりページを最後に1ページ増やして、そこにテキストフレームを作って、自動的にね、光柱という形で、まあ、脚柱が作成されるというわけですね。はい、あとはテキストを入力したりペーストしたりして仕上げていってください。要はね、ドキュメントの最後にページを追加をして脚柱が作成してくれるという形です。これね、光柱という言葉でしたが、これ実は CC2018 まではね、分末脚柱という、まあ、名前になっていたので、ちょっとね、注意をしてください。はい、さあこんな形でね、作成をしていきます。そしてですね、もう一つこちらね、今最後のページの光柱のところにね、テキストで入力して今選択しているんですけど、これね、右クリックをしていただくとコンテキストメニューが表示されます。ここで光柱参照に移動としてあげると、もともと設定したここですね、光柱の位置にジャンプをしますので、ね、ページがこう離れていても、この機能を使って元の設定した場所にジャンプさせるっていうことが可能になっていますので、これもね、覚えておくといい機能ではないかと思います。ぜひね、この辺をうまくね、使い分けてあげると、より効率的に作業ができるかなと思うので、試してみてください。はい、というわけで今回は箇条書きと脚柱のね、作成方法を解説してきました。今回の動画は以上となります。どうもありがとうございました。